こんにちは、つちのこです。今回はね、つちのこテストっていうのをリスナーさんが作ってくれて、つちのこさんだったら自分のことだからね、80点は取れますよねってことで、挑戦状が届いたのでね、実際にね、僕がチャレンジしてみようかなと思います。もしね、自信がある人は、この動画見る前にね、下の概要欄にあるリンクからね、このテスト、ちょっと挑戦してみてください。じゃあやってみましょう。で、僕のチャンネル名ですね。僕、チャンネル名実は、一番最初はね、ローマ字だったんですよね。で、ツチノコゲームズのツチノコが、TUTHI っていう、ちょっと、ツチノコゲームズだったんだよね、実はね。で、僕、いつもツチノコ書くときは THI 使ってんだけど、これはね、ひらがなに変えたのは結構最近なんだけど、これ、2番目、これ、どっちなんだろうこれ。これ、間が空いてるでいいのかな？一応ね、YouTube では間空いてんだよね。間空いて逆になったりするんだよね。さあ、ツチノコさんの1月1日のチャンネル登録数。チャンネル登録数多分20万は突破してたと思うな、1日には。多分。だから20万オーバーと。で、僕が一番最初に投稿した動画のゲームタイトル。これは多分覚えてますね。ゼルダの伝説のフォース2。ゼルガの伝説、神々のトライフォースが多分一番最初だと思う。その動画の再生時間をご覧ください。いや、難しいな。再生時間って難しくない？多分30、結構30分オーバーが多かった気がする。で、つのこさんのチャンネルにコミュニティがいくつく投稿されてますか？コミュニティね、結構使ってないんだよね、実際ね。アンケート取ったのが1回。で、質問コーナーの質問を取ったのが1回。で、今年の目標も、やった。あとなんだろう。あとなんかやったかな。次やるのどれか。4回。4つにしよう。4つで合ってるかな。4つ。画像のコミュニティで投票率が一番低くなったもの。あ、これ去年ですね。ポケモンピカチュウ初代で、青に3に入れてる、これ。問題作ってくれた人は青に3入れてたんだね。これ確かポケモンウルトラ3なんですよね。確か、マックスが。で、そのポケモンウルトラ3を、やってないっていうね。すいません、皆さん。いや、僕のあの黒歴史公開になっちゃってんじゃん。みんなが希望したものを出さないっていうね。ひでえ裏切りを、ぶちかましてるわけですけど。これ一番投票少なかったのは、確かね、どっちかなんでな、ポケモンピカチュウかペーパーマリオだった気がするけど。ウルトラ3はなかったはず。ポケモンピカチュウも少なかった気がするんだよな。ペーパーマリオはみんなやるよねって感じで。青に3も確か少なかった気がする。これヒントにならないか。わかんないか。どれか、どっちだろうな。ペーパーマリオも少なかった気がするけど。ピカチュウもやんなかったから、ペーパーマリオだけ完結してますね。この中でね。青に3もそこそこ、このちょっと前ぐらいに実況してたんで、ポケモンピカチュウが一番少ないんじゃないかな。ということで次行きましょう。ツチノコさんがポケトロを今も続けている理由。ちょっと待って。普通ポケトロを今も続けている理由を選びなさい。もともと初めから続けるつもりだった。リスナーさんから続けてほしいと頼まれた。他実況者に続けるように誘われたから。いや、そんなことないと思うんだけど。やっていたらなんかハマっちゃったから。なんだこれ。ちょっと待って。これ難しくない？僕、こんなこと明言してた？難易度上が、ここから難易度が上がってきます。初めから続けるつもりだったとは言わなかったよな。やっていたらなんかハマっちゃったっていうのが多分合ってると思う。ポケトルで何税？一応ね、僕、ずっと無課金税だったんですよ。ただ、審査が入ってね。課金じゃなくて、任天堂のプリペイドカード、僕、バッツトレールに10万ぐらい使ったんで、課金。ポケトルのプリペイドカードっていうのが出てたんですよ。で、1000円分のポケトルプリペイドカードに、宝石がついてくるみたいな。そのね、ポケトルプリペイドカードを見つけるたんび全部買い占めてたんですね。買い占めたの僕です。いくら分くらい買い占めたかな？ 4 万円分くらい買い占めたかな？ 4 万円だったら40宝石で、実は4000円分課金したと同じなんですよね。そんな感じで、まあ無課金ではあったんですけども、課金してました。で、その後ですね。その後、プリペイドカードの宝石を全部使い果たして、
なんかあの課金に対するボーナスがつくようになったんですね。確かハートがプラス、いくつされるとか、ハートが無限になるとか、数百円レベルを、800円だったかな、月に1回課金みたいな感じでやってましたね。メインが追加される時とか。だから美課金税。ツチノコさんはほとんどの動画で使用してる、文字フォントはどれでしょうか。ちょっと待って。あ、これはあれだね。あの、文字も漫画でお金払って契約しましたけど、無事ですね、あの、更新が切れました。なんでかっていうと、パソコン変えて、紐付けてたパソコンを山口で置いてきたので、実は今、文字も漫画使ってません。あの、概要欄に書いてあるけどね。たまに動画で入るアフレコはなぜしているでしょうか。たまに動画で入るアフレコはなぜしてる。僕がやりたい。他の怪しい動画見て。いや、これは多分ないな。リスナーからの要望も別にない。僕が楽しい。そう。僕確か言ったはず。僕が楽しいんだ。ごめんね。つって。僕がアフレコするので、僕演劇部なんでね。ああいうの、ちょっと楽しいの。みんなは、うわーってなるかもしんないけど、僕楽しいんだよね。チャンネル登録日時を概要欄に書いてある通りに書きなさい。うわ、難しい、これ。ちょっと待って。4周年。ランさんがね、結構祝ってくれてんだよね。4周年、5周年が来たかもしんないな。だから2014年、いつお祝いしてくれてたっけな。4周年お願いと。なんか、秋っぽかった気がするんだけど。11月、いや、違うな。ちょっとわかんねえな。13もあり得るな。4周年、11月、やっぱ11月あたりだったような気がすんな。12日。もうちょっとここら辺適当だね。青で塗られたところはどういう動画を上げていくかということを書かれています。それは何字で書かれているでしょう。どういうこと？何文字ってことだよね。ゲームや、なんだったっけな。ゲームを楽しく実況していくよ。丸。1、2、3、4。アップという単語が書かれています。ちょっと下にヒントあったわ。ゲームを楽しく実況してアップしてる。あ、14だ。14。丸入れて。丸結構つける派だから僕。アップは大文字だと思いますね。僕、大文字でああいうの書きそう。青で塗られている部分に書かれているものを、あ、英語で答えなさい。これあれでしょ。これは来たでしょ。これですよ。THI のコーゲームズ。これ分かってないと分かんないからね。あ、違う！え？先にゲームズが入ってるか？これ。ゲームズ、土の子。オッケー、次。難しい。アンダーテール実況を始めた理由。アンダーテールは、あ、なんだろうこれ、おい。こら、自分入れてんな。なんで自分入ってんねん。1プラス1だ。ナナさんが考えてくれたのに、自分が入っとるっていうね。前からやってみたいと思ってたんだけど、リスナーさんからの要望もあったんだよね。僕なんて言ったっけな。リスナーさんから要望あったって言ったっけな。前からやってみたいとは思ってた。うん、こっちにしとこう。で、僕が通ったルートは、これはいけるよ !NPGS、これだね。S って言ったらちょっと、みんなが S とは言わない方がいいですっていう。ちょっと怒られ気味の S ルート。ソウルレスっていう意味の S だったんだけどね。ツチノコさんは最初必ず N ルートになることを知ってなかった。これは知らなかったですね。ていうか、あの、最初やっつけちゃったしね。G ルート3図線でツチノコさん何時間をかけて、約7時間で会ってたかな。ただ、生放送をしっかり数えたらもしかしたらもうちょっと多いかも。僕はでも、完成動画で僕の7時間が16分にとか言って言いましたね。何時間何分何秒かかりましたか。おい難易度高すぎだろこれ。数えてないわ僕も。あの、ファイル、プレミアプロに突っ込むだけだから。8時間とかありそうだけど、7時間は35分秒まで知ってる人なんていないでしょう。45秒。5が好きだね、僕。そして上の2つは、これ17分何秒だったかな ?17 分か19分で、確かゼロくんさんがなんか、ああ、7時間が十何分にとか言って教えてくれたんだけど、忘れちゃったな、16分に、16秒にしとこう。
さて、土の子さんはライブ用のチャンネルのアイコンで持っているものは何ですか？これはわかるよ、DS です。土の子さん、本若チャンネルのアイコンで持っているのは、え、ちょっと待って、本若チャンネルのゲームチャンネルアイコンで持っているのは、あれ普通の、ちょっと待って、僕のアイコンってさ、ゲームコントローラーじゃない？普通にゲームコントローラーだと思うんだけど、こっちは僕が昔使ってた DS っていうのはもう絶対確定なんだけど、これ正解がないと思うんだけど、PS、ビーターが V じゃないよ。ナナちゃん、これ違うよ。これビーター。ビーターになってるよ。ビートボックスのビートだよ、これ。V だよ、ビーターは。Wii リモコンでもないし、ゲームキューブのコントローラーには似てるんだよな。どっちかって言ったらゲームキューブコントローラーなんだけど。ちょっとこれ難易度高くね、これ。土の子さん、実写チャンネルのアイコンで持ってるのはこれカメラです。僕カメラ大好きなんでね。さて、スプラ1の持ち武器は、これはもうカーボンローラーですよ。スプラ1での最、え、スプラ1での目標出前、いや僕目標は S ですよ。1は S 目標、その目的腕前まで上げるのにリスマートタグマをしてあげようとしました。しかし、明日にはスプラトゥーン2が発売。実質1をするのは最終日。そんな中、最終日どこまで腕前を落とした？これ確か、かなり落としたんだよね。原因は知ってるよ。僕が確か A プラスで、あとちょっとで S っていうところで、加藤くんと一緒にあげて、あ、これちょっとね、加藤くんが上手くて、勝ちすぎて、ちょっと確かサブで来てくれたんだよね、加藤くんが。サブで来てくれて、二人でやって、あ、勝ちすぎて、ちょっとかなり早い段階で S になっちゃうから、その次にね、最後ランさんと一緒にやるっていう、予定があったから、ここら辺でやめようっつって A プラスの確か70か80ぐらいまで上げてね、やめたはずなの。その後に、ランさんと、その兄ちゃんが、S だったはずで、S と、あ、A プラスだったら、相手も弱いじゃん？それがさ、なぜかわかんないけど、張り切って、ランさんが S プラスに上げてきて、S プラスと A だったらもう S が相手なんだよね。平均値が。それでボッコボコにやられたっていうね。ボッコボコにやられて、確か A プラスの A ぐらいまで下がっちゃって、で、慌ててやって、僕 A マイナスまで下がりました、確か。A マイナスまで A マイナスまで多分下げたんじゃなかったかな。それとも A かな、ちょっと、うろ覚えだけど A マイナスまで下がってるような気がする。これ、A マイナスの何々って言ったら結構難しいな。スプラ2での、目標では、出た。ちょ、えぐってくるね、ナナちゃん。S プラスと。スプラ2で、上げるために始めた生放送。負けるまで、ガチマッチ。負けるまでガチマッチ。それがさ、考えたプラベで行う企画は何ですか？僕が考えたプラベで行う企画、縄塗りバトルで合ってるかな？縄塗りをね、命名した人は、あれは誰だったかな？縄塗り命名してくれた人いるんだけどね。これ、縄塗りだねとか言って、ああ、すごいいいね、その言葉、つって。縄塗りは誰も使ってなかったんで。なんか、いい感じになりましたね。縄塗りバトル。つのこさんのチャンネルに作られた再生リストの数、これは、めちゃくちゃ多いな、きっと。僕、だってゲームやって、途中でやめてるやつも全部再生リスト作ってるから、40ぐらいあるんじゃねえか、もしかしたら。41。つのこさんがゲーム実況になった、理由は何ですか？これ難しいね。ゲームを、楽しみたいから。違うかな。一人でゲームしてもつまらなくなった。一人でゲームしてもつまらなくなったんで、ゲーム実況しようみたいな。これ質問コーナーかなんかに答えたのかな。僕 RPG が大好きでね、RPG を一人でじっくり、誰ともつながらずにやるっていうのが大好きだったんですね。僕の、まあ、中高生って言ったらいいかな。中高生、大学生時代は、本当に RPG 大好きで、RPG ばっかり買って、で、オンラインが実装され始めて、すっごい嫌だったんですね。オンラインにはめちゃくちゃ抵抗があって、
いや、一人でず、あの、黙々とやりたいって言って、一人で本当に、あの、家でこもってね、ゲームしてるっていうのが多かったんですけど、あの、ファイナルファンタジーでね、ファイナルファンタジーでね、寝るようになってしまってね、ムービーで。もう、進化の、僕に合ってない進化をちょっとゲームが始めちゃって、10はね、泣くほど感動して楽しかったんですけど、FF のそれ以降がね、まあ、あの、ムービーで、もうムービーがね、ただ眠くなるものになってしまってね、楽しくなくなっちゃったんですよね。ただの作業って感じがして、面白くなくなってしまったっていうのが、自分の中で寂しくなったんですよね。それで、YouTube とかでゲーム見てたら、ゲーム実況者の人がね、みんなと楽しくゲームしてるのを見て、ああ、僕もちょっと、こうやって楽しくゲームしたいと思って、だから結構みんなに呼びかけながら、コメントを拾いながらゲームするっていうのスタイルが、できてます、僕の中でね。土の子さんのチャンネルのアイコンを書いたのは、これね、チャンネルのアイコンを書いたのは、これ、ナナちゃんね、質問してた時僕教えてあげようかなと思ったんですけど、京極さんっていう人がいて、京極さんっていう、自分のね、ホームページで、絵を描いてる人がいて、バチトレルの時に確かコメントをくれて、その人のツイートとか見た時に、ああ、すごい、絵がうまいって言って。で、すごいリアルな方の絵を描かれてたんですけど、たまに描く、可愛いキャラがすごいいいなと思って、いろいろね、会話していくうちに、よかったら僕の土の子描いてもらえないですかねって言って、お願いしたのが始まりですね。で、思いのほかすげえ出来が良かったんで、うわ、これアイコンにしてと思って、ちょっと使ってもいいですかって言って、対価を、しっかりね、対価をお支払いして、書いてもらいました。っていうのがありますね。京極さんは、一度ツイッター復活しましたけど、それからあとはちょっと音沙汰がなくて、ちょっと寂しいですね。今のアイコンをね、お絵かけしてくれるのはサワヤンですね。だからこれ、リスナーの S さんでは、まああったから、まあリスナーの S さんでいいのかな。僕のね、一番最初は、フリーアイコンの土の子でしたから、それを知ってる人はかなりのね、レアだと思いますよ。フリーアイコンのね、ちょっと潰れたような土の子を使ってましたから、チャンネルをしてほしいと、チャンネル登録してほしいと思ってるに決まってるでしょ。さあ、来ましたね !6 ページへ。全部いけました。さあ、何点取れたでしょうか。本人は、土の子クイズ、本人、いや、これかなり難しかったわ。本人は何点でしょう。はい、どうだ、合計点60、40点、嘘でしょ、60点もミスってる。ちょっと回答見よう。え、フィードバック、空白があるかなんかに注意してください。嘘ちょっと待って、僕空白なかったっけ。ねえ、YouTube は生と名に分かれてて、ちゃんと分けてたと思うんだけど、登録者数はこれ合ってますね。合ってるな。あ、ほらほら、ね。これ、ひっつけてるかひっつけてないかだから、これ合ってるようなもんですよ。ね。これひっつけても反応できるようにしてほしいな。あ、再生時間は27分15秒か。これはさすがわかんなかった。あ、コミュニティ4つ惜しいな。1個どっか忘れてる。5つでした。投票率が低かったのは何だった？あ、ペーパーマリオが一番低かったの。嘘。そんな一番投票率の低かったやつを最後までやるっていう天の弱ね。ひどいよね。ポケトルを、続けてる理由。お、来ましたよ。やっていたらなんかハマっちゃった。合ってる。で、ポケトルで未課金税。合ってますね。動画のフォントはこれもそうですね。アフレコは僕がやりたいからその通り。チャンネル登録、あー惜しい。やっぱり10月、秋頃に確かお祝いしてくれたよなと思って、11月にしましたけど、やっぱ1年前でしたね。2013年。だから、あれか、今5年目プラス何ヶ月みたいな感じか。でも、動画アップしたのはもっと後です。そして、なんて書いて、24字も書いてた？こう書かれています。ゲーム実況やゲーム関係の動画をアップして、あ、そうそうそう。そうだ。ゲーム実況やゲーム関係の動画、その通りだよね。そうだよ。もう忘れてる、完全に。あれ？あ、これあれか。これ今度空白があるなしが。
またこれ空白あるなしで、空白あるなしで間違いになってますけど、多分正解は正解だと思います。さあ次、アンダーテールは、リスナー、リスナーからの要望があったから、あれアンダーテール一応自分でもやりたかったんだけどな、どっちもあったんでね。だから僕自分でどっち言ったかちょっと忘れちゃったな。発言にはあんま責任持ってないから。すのこさんが、僕が通ったルートは合ってますね。で、Nルートになることは知りませんでした。約7時間、こらいいじゃん、7時間正解で。7時間7分15秒、やっぱ7時間だったんだね。2つの動画を合わせて、あ、18分58秒か。ここら辺はちょっとかなり難しいね。すのこさんが、あ、持ってるのは DS、ゲームキューブ。ゲームキューブは、一応形がね、ちょっとゲームキューブには似てないんだけど、プロコンっぽいやつを持ってます。で、カメラも、ここはさすがに合ってますね。で、スプラトゥーン分野は、カーボンローラーで S。あ、A か !A マイナスじゃなかったか。で、S プラ、なんでこれ間違いになってんの、ね、プラスが全角か半角かっていう。で、おお、合ってる。負けるまでガチマッチ。縄塗りバトル合ってる。そして、チャンネル再生リストくっそい。こんなわかるわけないわ。94個って。で、あ、そうそうそう、これこれ。ゲーム実況になった理由は、リスナーと一緒にゲームの楽しさや悔しさを分かち合いたかった。その通り。ゲームを楽しみたいからに、合ってるんだよね。ちょっと待って。つのこさんが語った時のセリフを一字一句そのまま答えなさい。おい、めちゃくちゃかっこいい感じになってんじゃん、これ。これあれですよ。サンズ戦だよ。サンズ戦の時に言った。これ間違いなく。終わらせよう、みんなで。僕はゲームが上手くてゲーム実況者になったんじゃないんだ。来た。めちゃくちゃかっこいいセリフだと自分で惚れ惚れしたけど、みんなあんまり感動しなかったっていうね。みんなチャット上ではもう全然違う話をしてて、僕ちょっと寂しかったっていう逸話があります。僕のアイコンを書いたのはリスナーの S さんですね。そう、チャンネル登録をしてほしいと思ってるということで。いや、結構難しかったな、これをね。ナナさんは80点で、合格ラインですって言うけど、80点取れる人は本当にいないと思う。で、あと空白がね、ちょっと難しかったかなっていう。空白を全部埋めてたら、まあ、ちょっと50点ぐらいは取れてたんじゃないかなっていう正解率だったような気がします。ということで、みんなもね、まあ、ここまで見ちゃったらもうほとんど正解できると思うんだけど、ツチノコテストどうだったんでしょうか？もしツチノコテストね、やってみたら、どのぐらい点数取れたか教えてください。ちょろっとしか見てない人は、本当に全然答えられないかなと思います。10点とかレベルじゃないのかな？なかなかの難易度が高い、テスト。かなりね、やりごたえあって楽しかったです。またね、こういう面白いことやってくれたら積極的にね、動画にしていこうと思います。それじゃあ、土の子でした。